いしょ。はい、始まりました。始まりました。新人ホストが売れるまで密着企画、水曜日ですね。はい、皆さんおはようございます。おはようございます。どう過ごしでしょうか。風強いですね、今日は。やばいよね、今日。超強いっす。ニッシーって来てんじゃん。あ、こんにちは。今日背景真っ黒なんですね。先週からファンです。ニッシーのファンなの。なに、ニッシーファンできたの。ありがとうございます。え、なんで。ちょっとずるくない。俺もファン欲しいんだけど。おい、つばさ、つばさ、おい、つばさ、おい、つばさ、ゲストが登場だー。よいしょー。まさかの、まさか卒業なのか。つばさが卒業なのか。つばさ卒業なの。つばさ卒業なんですかね。俺聞いてない。終わったー、終わったー、終わったー。パーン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 ババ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 。よいしょー。まさか卒業です。よいしょ。そうっすね、今週で卒業っす。まさとが卒業。いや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 、こんな人が来るとはね。そうなんですよ。っていう人分。いやもうね、だと思って、ほら、今日はみんな飲みましょうよということで。お酒買ってきたから今日はみんな飲みましょうと。やだー。ほら、ちょっと待って、ちょっと待ってね。ごめんね、はい、ごめんね。アンテナ2日間なんだ。今日はマサさんのね、せっかくのほら、卒業祝い。そう、マサト君、ほら、みんなでお酒飲みましょう。みんなで卒業しますね。あざーす。どうすよ、ほんとに。どうすか、まあ、そうなんす。どう、卒業、今月1ヶ月を踏まえて。今月1ヶ月ですか。はい、どうでした。どうでした。ちなみに、やっぱ卒業ってことなんで、あんまなんか気づいたらぐらいなんですけど、とりあえずごめんなさい、マサトの顔で卒業できる。できるぞ。できるぞ。できる、できる。顔関係ないから。ホスト顔じゃねえから。ホスト顔じゃないから。関係ないからね、ほんとに。ホストは顔じゃないから。そうだぞ。そうよ、もう。見てみろ、後ろの宣材写真。どうなってんの。誰これ。誰よ。俺。全然別人じゃないですか、もう。いや、違う。これ、いつ撮ったやつなの、これ。これ多分入って3ヶ月ぐらいですね。あ、そうだ。そう。散々言われるっすね、撮り直せと。まあまあ、だっていじってますもんね、今日。いじってねえよ。え、いじった結果これなの。いい笑顔だな。でもさ、この宣材さ、シドの魔王にちょっと髪型とか似てない。ああ、なんかね、月に1回ぐらい言われます。言われるっしょ。言われる。シドの魔王に似てる。終わりました、その話。あ、ごめんなさい。とりあえずね。いやいや、西もね、西、お茶入っちゃってるけど。お茶入っちゃってるけど、ちょっと。ほらね、せっかくやから、ほら、マサさん。じゃあ、すいません。おめでとうございます。おめでとうございます。いや、もうおめでとうございます。今週、飲み会放送です。ほら、今日はね。あ、ちなみに僕、風邪は治りました。治ったんですけど、化粧してないんですよ、今日。あ、今日、ノーメイクですか。今日、すっぴんなんですよね、僕。あら。はい。前もう、バナナマン、うん、そう。二日酔いすぎて、化粧する気が全く起きなかったの。そう。だからちょっと多分ね、うちの番組を踏まえて俺化粧しないで出んの初めてなんだよね。へえ、うん、そう。え、もう一個の方って結構出てます。あ、俺、はいはい、俺週、え、月1回ぐらい出てる俺。ああ、そう。いやー、あ、お、ではここでめでたく何倍したマサト君、ナンバーに入るための努力をみんなに教えてあげろ。よいしょ。しょうがないなー。ナンバー5でもないですからね。あ、ナンバー4ですからね。入らせていただきました。じゃあ、僕はね、教えて、売れる。初めてから、売れるコツ。3つあります。おお。1つ目、キャッチはしない。おお。キャッチはしない。キャッチしない。はい。道行く女性に、声をかける、などという勇気のある行為。僕にはできません。なるほど。そうです。なるほどね。そう、キャッチしようとか、例えば海でナンパしようとか、クラブで声をかけようとか、はい。もう全部できない。これ。なるほど。うん。からこそ、それ頑張ってやっちゃったら絶対続かないじゃないですか。はい。そう、だから俺のモットー一つ目は、頑張らない。頑張らない。うん。本当に頑張らない。そうですね、それ言ってましたもんね。そう。からこそ、僕12月1日にホスト始めたんですけど、この10ヶ月無遅刻無欠勤なんですよ。おお。そう、頑張ってないから、無理しないから、
体調崩したらしい。そうそうそう。寝坊もしないと。続くと寝坊もしない。早く寝るし。なるほど。早く起きるから。そうですね。あ、指名本数ナンバーワンなんですよね。そうなんですよ。指名本数が、そうですよね。聞いたところによると、私、あの、ニュージェネレーショングループで一番だったんです。え、すごくない？めっちゃ。すごいですよね。すごくないっすか、俺。どうやったの？裏技使ったの？裏技。だなんか金は全部怒ってあげてるみたいですよ。そうなんです。親が、おごりで全部やってるから、ワンタイでいいから、みたいなんで、本数稼いで。でも結構人数多いよね、あそこのグループ。グループ100何十人いますね。だよね、その中で1でしょ。うん。やばすごい。でしょ？ちょっとそれすごいね。でも、僕2ヶ月前掃除してましたもん。で、なんか、今月なんか起こりました。なぜか。なぜか。なぜか、ちょっとバーン来ます。来た。そうそう。いいの？だからほらね、喫茶店二人でいた時もそういう話してた。今月もしかしたらいけるかもしれないみたいな話もまさか。でも放送ではね、俺はもう言っちゃいけないから、そんな言わなかったんですけど、だから本当にね、今月俺はもうまささん入るっていうのは俺ら分かってたんで。でも、最終日まで、なんか、4、5、6、までもうごちゃごちゃだったんで、3456までか、ちょっと5に入れるかどうかっていうのがもう、あ、結構際どかったんですか。結構ね、結構ね。なるほど。なんでそうですね、あのナンバーに入るための努力はしてません。はいはいはい。え、まあ努力、まあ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 、うん、ぶっちゃけ運、あ、運もあるしさ。まあ運もありますよね、完全に。普通にやってればさ、できんじゃないっていう。まあでも、そうっすね。だから、ほんとそれをさ、なんだろう、わかんないけど、何言おうとしたんだ。二日酔いだから頭回んねえや。とりあえずね。二日酔いだから頭回んねえ。すごいってことですよ、とりあえず。あ、でもなんか先輩とかといっぱい話しましたね。うん。で、先輩と仲良くなってから、指名本数増えたっす。それは思います。なんかチームプレーなんだなってのは感じました。いいね。いいお店だね。いいこと言った。まあなんかこれを機にね、もうあのナイトもやめるみたいな。あーん。やめんの？やめんの？ナンバーに入ったらナイトをやめるって。もう言われた全国新宿だー。そういうのやった全国新宿でーす。嘘ですよこれ。ナイトやめないですよ。やめないやめない。やめないですよ、嘘ですよ。変なこと言いましたね。荒れるから、ホスラブが。ホスラブが荒れるから。あれちゃうから本当に。ホスラブ、ホスラブ、ホスラブ。いやーでもすごいね本当に。あ、よかったっす、よかったっす。どうする俺ら。どうします。じゃあもうあえてなとこありますからね。うん、我々は。そうだね。何あえてって。あえての。ほらだからマサスさんもなんだかんだ俺もずっと出続けるよこの番組とか言いながらも、ちゃっかりほら8月ねの売り上げがほらナンバー5以内に入ってしまって卒業っていうのは、俺らはあえて入ってないわけですから。あの、放送出たいから。出たいから。あえてなんですよ。そう。はぁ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 。西は？え、何ですか？あえてナンバー入ってない。そうですよ。抑えてますよ。ねえ、抑えてるんですよ。出たいから出たいから。西抑えてるもんな。みんな抑えてるから。みんな抑えてるから。そう。空気読めなかったってありますよ、これ。さて、マスト君の話を聞いた僕たち。はいはい。来月、ナンバー入りするための必殺技を作るならどんなこと？なるほど。どんなこと？必殺技。西。必殺技。これをやれば、ナンバー入れる。うん。え、どういうことですか？一、もう必殺技ですよ、必殺技。うん、何をしたら、ナンバーに入れるのか。そうだよ。作るなら、これをしたら、俺の中でこれをしたら、ナンバー入れんじゃないかっていう。うん、キャッチをしないことですね。今まで、ね、してた。そう、結構ね、先週話してたじゃないですか。あ、終わった後。あ、そうだろ。そうなんですよ。俺言いたかったな、やってました。マジか。あ、頑張り屋さんでしょ。頑張っちゃう人だ。頑張っちゃいます。まあね、だってほら、まだ初めて2ヶ月とかですもんね。そうだよ。1ヶ月、2ヶ月ですもんね。翼は？もう、あれですね、僕はあれっす、もう、必殺、あの、金融会社からお金借りておごる営業。金融会社からお金借りておごる営業をして、ナンバー入るから。最終自腹でしたって。自腹ですけれども、見栄のためにナンバー入るよう営業します。リオさん、俺なんだろうね、枕。ほらほら
これしかないのかなってもうそれしかないんじゃない、やっぱり。いや、わかんない。いや、普通にね、なんだろう、え、ガチなやつ、うん、まあ、ガチなやつ、なんか必殺技、まあ連絡まめにすることじゃない、やっぱり。まあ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 、まあ、あ、それはありますかね、そこは大体ね。てか、まあ、俺は、まあうん、多分俺に多分自分でね、足りないもの分かってんだよね。あ、分かってるっすか。分かってる分かってる、あの、はいはいはい、やらないだけ。なるほど。いや、まあそうっすね、やらないだけ、ノウハウは全部知ってる。そうっすよ、だって歴史的に言ったら本当にね、いろんなこと知ってるんですから。むしろもともとあれ、うん、あの結構あんまこれあるかもしれないけど、まあ別に何年前だからだけど、普通に結構いい感じの売り上げは上げてた、はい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 、まあね、お金を稼いでたわけですから。稼いでた、うわっ、ぶっちゃけ。でもやらない。やらない。だからそうなんですよ、やるかやらないか、ね、そう、やる気、やる気だと思う、多分必殺技。そうそうそ う, そうやる気。だって売れてる人のやってることをもう全部教えてもらって真似してってやったら、うん、ねえ、うん、まあ、簡単ではないですけど、頑張ればいい。そう、やる気スイッチ、そこそこ売れるわけですから、やらないだけ、うん、そう、やる気スイッチがちょっと入ってないんですよね、ビヨンさんは。そう、ね、いや、本当にマジでやる気スイッチねえ、本当に。そうなってくると、なんで放送出てるんですか。誰か誰か、あ、リオさん、なんか、新人ホストが売れるまで密着企画ですね。そうそうそう、もう俺がやる気を出すためのこれ、放送。そうそうです。あ、もう、じゃあ早くリオンさんを一人にしなきゃいけないですね。そうですね、だからほら、あ、そうそうそう、明日から自分にかぶり番組にしようとしてるもんね。俺ら水曜日の4時、そう、水曜日、そう、水曜日の4時を新人ホストとかじゃないから、あの、いつかこの番組乗っ取ろうしてるから。リオンと翼のみたいな。そうそうそう。もう番組にしようとしてる。番組にしようとしてるんだよね。本当に。ちゃんと毎月ね、ナイトチューブさんにお金払って。あ、払う。払う。払う。してると払ってんすか。払ってる払ってる払ってる。あ、そこが違う。明日から自分の中で一つだけ変えるとしたら、どんなこと？顔。さあ、自分の中で一つ。顔。いや、まあ、顔ですよ、こんなん。顔。顔。顔ですよ。整形したい。え、でもしたんじゃないですか。してないよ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 。してない。してない。早く寝る。いや、でも、早く寝る。何ですか、明日から、何ですか、西井さん、何ですか。早く寝ます。早く寝ます。キャッチをしないで早く寝ます。あ、なるほど。そうそうそう。キャッチにこだわる。そうそうそう。入って、1週間ぐらいの時に、あの、同期一応僕もいたんですけど、うん、みんないないんですけど、うん、同期みんなその先輩から言われた通りに、うん、行ってきますっつってキャッチ行って、はいはいはい。まさとも行くよなっつって。行かないっつって俺喫茶店で本読んでました。なるほど。俺はやだっつって。でももうですね、そんなことしなくたってこう売れてるわけですから。いや単純に外寒かったしね。全然ダメじゃないですかそれ。いや違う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 、なんかこうテーブルついてなんかわーわーとかならいいですけど、うん、何も街歩いとってそんな身長高いなんかパッと見のね、はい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 、あんな彼らの中にこんなんがさ。まあしかも最初の方だって坊主だったんですもんね。そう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 、ね、って考えたら本当にあの俺の売り上げと髪の毛の伸びは比例しますよ、ね。なるほど。冗談で言ってたら、まあね、本当に比例した。比例する。もうだからあと1年後ぐらいもう多分ダメだ。ダメだって。ダメだって。本当ね、マゾさんは今月あ来月か次の給料500万ぐらい持ってるんで、ね。いやーもうちょいあるね。もうちょいあるかい。もうちょいあるよ。CM 行きましょう。一回 CM 行きますか。CM どうぞ。はい、よいしょ。おい、おい、
もしホストの学校があったらどんなことを学びたい？わ、俺っていうか学校作ろうと思ってんすよ。ああ、将来ですか？ホストだけじゃないんですけど、うん、夜食の、いえ、同期というか、はいはいはい、僕一応教育学部を卒業してまして。免許持ってんだっけ？そうなんです、教員免許持ってる。あ、そうだ、持ってんすよね。そうなんです、僕が数学の免許だけ持ってるんですけど、はいはいはい、はい、一応もう男塾みたいに開きたいんですよね。へー。そう、なんか学校で教わらないこと大体教われるぞみたいな。はいはいはい、なんだろう、そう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 、学びたいこと、だから計算上手なんだね。ああ、もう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 ナンバー4にね。もうもうもう、なんだろう、ホストの学校どんなこと学びたい？日誌なんかあります？放送事故になっちゃった、ね、びっくりしちゃった今、固まっちゃったから。色恋の仕方、あーあー、いや、もうそれ知りたい、知りたい、もう知りたいですよ、色恋の仕方を、うん、色恋とは何っていうのを知りたい。もう色恋とかできない、できない。もうあの女の子がかっこいいとか好きって言ってくれたらもう俺も好きになっちゃうから色恋じゃないよ。色恋かけてもらってる、色恋かけてもらってるから、側だから、側になっちゃうから、する側じゃないから、そう、される側だから。そうなんだろう、学びたいこと、ああ、わかんねえ。何すかね、学びたい。何学びたいってなったら、逆に根本から教えてもらいたいかも、俺は。ああ、もう、一から長くやっちゃってるから。うん、そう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 。そっか、だってもう、教えることないだろう、リオンは、ぐらいの感じなんですよね、多分、うん、もう。だから、逆に一から学びたい。どこで自分が何を間違ったのか。なぜこうなってしまったのか。そう、なぜこうなってしまったのか。あー、確かに。かな。そうそう、ね。そうとね、何学びたいですか。だから逆に何を教えたい。あー、そうか、うん。教えたいですか、うん。やっぱナンバー入ったから。あの、僕が結構、なんか先輩に教えてもらって、うん、あ、なるほどって思ったのは、うん、ホストってこう、モテるやつが、売れるみたいな、うん、なんか恋愛みたいなイメージで、うん、の絶対最初持ってるじゃないですか、うん、はいはい、じゃなくてこう言ってこう、なんて言うんだろうな、うまくいかないことの方が絶対多いじゃないですか、どんな売れてる人でも、うん、だからこうホストはモテる仕事じゃなくて、いかに振られてあげるかだよみたいな、振られてあげた回数が多ければ多いほど応援してくれる人も多いというか、あ、振られてあげる仕事なんだって思ってから結構気が楽になりました。ナイト行こうか、俺。ナイト行きましょう。ナイト行こうか。ナイト行くよ。あー、俺のことマサトさんって呼べよ。やだ、絶対。やだ、マサトさんって呼べよ。やだ、それはやだ、絶対。やだ、絶対やだ。お酒作りたくない、マサトさん。やだ、やだ。やだ、マサトさんの宅ヘルプ作りたくない。やだ、やだ、やだ、やだ。いまだに俺もヘルプの方が楽だわ。ヘルプの方がテンション高いねって。やだ、ほんとに。爆弾するわ、爆弾。明日起きたら突然自分の職業が変わってました。突然与えられた職業なら、どんな職業なら対応できる。あ、どんな職業なんだろう、どんな職業。肉体労働はまず全員無理でしょ。うん、無理。まあもうしんどいですよね。しんどい。日光に当たるのも無理でしょ。いや、大丈夫ですよ。あ、まだまだ大丈夫だよ。だってやってたんだ。だってもともとやってたましたもん、うん、あ、これ学校の先生無理だよ。学校の先生嫌なんですか。絶対無理。いや、学校の先生を諦めた理由があって、はいはい、小中高免許持ってるんですけど、うん、小学校の保護者って、うん、はい、下手し僕年近いじゃないですか。ああ、そうね、うん、そうね、そうね。確かに。恋しちゃうと思う。なるほど。ね、授業参観とかね。授業参観とかね。そうそうそう。ああ、みたいな。あの人か。で、逆に高校生、うん、もう恋しちゃうじゃないですか。うん、大人だし。生徒に。女の子。はいはい。で、中学生はもう逆にどっちも可能性あるから。ああ、なるほど。お母さん世代もあれば、そう、怖いと。生徒たちもありそうと。だから俺がもうなんかボロボロにハゲて、歯抜け落ちてとか、うん、もうどうやっても女の子に相手されないようになったら学校の先生しようと思って。ああ、じゃあもうちょい落ち着いてからですね。そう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 。何します俺、何でもいいな。なんでその新人みたいなコメントするの。何ですかその何でもいいな。新人ホストじゃん。いやいやいや、新人ホストですけど、
何でもいい。何でもいいとか、いや別に俺何もないですとか。いや、美容師はね、もうやんない。もうやんないですか。もうやんない。免許持ってるけど、やんない。嫌ですよ、そんな。毎日二日用の人に髪切られて。本当ですよ、酒臭ってなる。そうそうそう。俺、今の仕事だからでしょ。別に美容師やってた時、毎日飲んでたわけじゃねえわ、俺。全然、普通だよ。でも、起きて、郷ひろみになってたらすごい嬉しい。なんで？なんでですか？いや、だって、あの人もう60歳とかでしょ、はい、うん。今この世で、っていうか今いるシンガーで、はい、ジャパーンって歌える人いないでしょ。いやいや。いないけどなと思って。いないけど。いや、僕はもうチューブとか、郷ひろみさんとか、ああいうなんか、かっこいい男らしい男みたいなの好きなんで。はいはいはい。まあまあね、年も年ですしね、まさかさん。年も年です。いや、年も年。ジャケットゲー。年も年じゃん、だって。いやいや、リオンさんもですけど。ここサイドはね、俺と西は若いですけど。うん、若いね。若いですけど。リオンさんとマサさんは年いってますかね、結構。まあ、いってる。何回も言うけど俺、二十歳だよ。いや、嘘じゃん。嘘でしょ。嘘じゃん。二十歳。ナイトは二十歳じゃ売れないって言ってましたもん。ナイトは二十歳じゃ売れないって言ってましたもん。いやいや、でも俺、今月のあれだよ、ナンバー3、2、1、全部年下だよ。おー。そうですよね。そうそう、そういえばね、まあなんかね、私、あれですよね、ナンバーワン、ね。めっちゃ細すぎるもんね。そうそう、あれなんですよ、もう今だから言っても多分大丈夫だと思うんですけど、ナイトのナンバーワンが、今月ナンバーワンだった子が、自分同級生なんですよ。はいはいはい。自分同級生で、まあ辞めちゃったんですけど、もう今月、ラスト打ってもう終わっちゃったんですけどね。ね。みんな年下っすよね、だからナンバーワン。そうなんですよ、みんな年下。お待てよ、待て待て、それだけの話なんですよ。雑じゃん、もう最後。投げたじゃん。ね、ショートさんも疲れたな、絶対。疲れてきました。疲れたな。水曜って適当にやってくれればいいからね。絶対手抜いてんな。最後何かな、もう俺がもう最後にやりたいことってやっぱあれですかね、リオンさんね。何よ。どうかな、西大喜利ってやったことある。そうね、まだよ、最後だし。最後だからな。残りあと5分くらいだから。大喜利やってね、マサさん最後。リオンさん、ほんと好きだから。最後締め切りましょうよ。そうそう。やりたい、やりたかったのね。え、なんすか、やりたかったのね、大喜利。いや、もうね、ほんとに。とりあえず前回のフリップ、何使ったか分かんないけど。第3次うんこ大戦って書いてある。これドアさん、これドアさん、これドアさんが間違えて裏に書いて消されなくなっちゃうんですよ、これ。ドアさん見てる、ドアさん見てる、ドア残ってるからな。ドアドアって、ドアさん先輩ですよ。あ、ドアさん先輩だけど、まあいいんすか。あ、誕生日おめでとう、ドアさん。あ、そうですね、ドアさん誕生日だったんですよね。そうそうそう、俺ブログも見てますから、ナイトの。はい。え、大喜利やんの。え、だってあそこになんかヒゲの人座ってるけど、お題勝手に出るでしょ。お題か、あ、お題勝手に出ますよ。これ消すやつね。あれ、ありますか。あるあるある、これかな。そう、これ座って適当にね、言ってたら、うん、大喜利、多分今お題パパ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 お祝い事でしょうが。もうね、なんなら俺このお酒飲んで結構酔っ払ってきます。マサト君、そうだぞ。今のうちだぞ。もう来週が出てないかもしれないからな。だからマサトさんのお客様で、ほらもうマサトに飽きたって子は翼を閉めてね。そうだね。よーし。共有、お客様共有とかもありなの。ありだよ。全然ここ、この4人。ここ4人は。ありなんです。ありありあり。ぜひ連絡ください。でもね、今週か。はいはい。はい、ああ、日本。お。ベッド。これで。これ台風かな、もしかして。台風、台風。台風で。じゃあみんなが考えてる間に俺ちょっとだけ、最後だから暴露するけど、今週一人のお客様で、まだ全然来てない、初回だけ来てくれた姫様で、翼くんのファンっていう女の子がいて、その子に俺翼くんと仲いいから、一回指名で来てくれたら、アフターに翼くん連れてくよっつって。なんで言ったら、ガチで悩んでて。いやいや、俺の指名で来いよ。なんで俺の指名で俺、ヘルプみたいな感じで行かなきゃいけない。土日だったら考えるけど、みたいな。まあ、行くけど。はい。地元大丈夫かな。いやいや、確かに今ね、東北の方がね、そう。宮城ですもんね。俺、岩手だよ。岩手か。台風、岩手だよ。台風で一言。
台風か。台風、シャンシャン台風って知ってます？何それ。いつでも私がみたいな。やめよう、やめよう。よし、今日これあのナイトジュブ5分伸ばすとかってできます？今日5分伸ばすとかってできない。遅かったっすね、5分前に言ってもらったらいけたんだ。よし、台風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 、日中人生の大喜利初めて、もしかして初めてです。よし、行こう。台風、とりあえず何か言ってみたらいいから多分ね。ちょっとね、下の方がね、見えないんだよ。あ、ちょっとね、この辺かな。そう、逆、逆だよ、逆だよ、逆だよ。台風難しいな。あ、もちろん今見てくれてるお客さんもコメント欄に大喜利で参加してもらえたら。それでね、参加してもらえたら、景品とかあるんで。そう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 。あれだよ、来月俺ちょっと金持ってっからさ。いつもより多く回ってます。よいしょ。そうですね、ほんとに。ありがとうございます。難しいな、台風。台風難しいな。今ね、すごい速度で多分次のお題を考えてくれてる。それまでに何か答えたいっていう。台風ちょっとね、難しすぎて。やばいやばいやばい。およそ30分の30分。ねえ。30分。だってほら、マサさん10時出勤でしょ。うん。あ、今日休みか。今日休み。顔赤くなってきたもん、俺。酔っ払ってきた。俺も酔っ払ってきました、本当に。今日休もうかな、仕事ね。あ、今日締め日ね。予定ないんだよ、グリッターの翼は。1万円持ってきてください。グリッター1万円で。はい、北海道だけ仲間外れー。おっとー、オッケー。あー、やばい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 。 お、いたいたいた。第30秒です。完全にバグったでしょ。おい、やったなー。バグったでしょ。さあ、やべ、終わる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 じゃん。ちょっと伸ばそう、これ。俺出てから3ヶ月いろいろありましたよね。だからやっぱ今日はこう、思い出。まだ終わってない、まだ終わってない、まだ終わってない、思い出終わったよ。いや、もう本当にね、マサさん、最後、最後、最後、マサさん、ほら、はい、落ちろ、落ちろ、落ちろ、ゴーっつって、パチンコゴーヒロに当たるんですよ。何これ、何これ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。君がいる世界を